はじめましての方も、今まで見ていてくださいました皆様も、ごきげんよう。この動画は、ジョジョのラストサバイバーというゲームの実況と解説を行う動画となります。まずはじめに、オペレーターを紹介させていただきます。今、説明させていただいておりますオペレーターは、風城ジョリーンとカジノのディーラーを AI で合成したものです。音声は無料で使用できるものを用意しました。その都度良さそうなものを使用していきますので、動画ごとに音声や画像が少し異なりますが、ご容赦いただけますと幸いです。さて、早速新キャラ操作してきましたので、アップさせていただきます。操作してみて感じたことは、射撃が当てづらく、直撃ダメージを与えることは、難しい印象を受けました。そのため、慣れるまでは、スタンドオン状態で狙いを定めることと、射撃ボタンを押しっぱなしにし、オート射撃で倒すことを心がけた方がいいと思います。ダービーの死角を倒すのにもたついて、接敵を許すこともしばしばあり、立ち上がりが繊細なキャラクターという印象を受けました。また、レベル2で解放されるレッドバインドは、拘束時間が思っていたよりも短く、捉えた瞬間にウルトを発動しても、ウルト発動までのため時間には、解放されるため、カウンターを食らいやすい印象を受けました。ウルトについては、ホルホースのように乱れ打ちですが、近距離で当てれば、体力ゲージを一瞬で溶かすほどの凄まじい威力を誇ります。しかし、ボルナレフのガードには跳ね返されるため、通常射撃含めて、直接当てないようにするか、ガードの範囲に入らないよう注意が必要そうです。ウプ主、見事弾き返され、返り討ちに遭いました。また、動画の通り、クロスファイアーは、途中で大きく落ちる軌道となり、癖が強いため、慣れるまでに時間が必要そうです。しかし、通常攻撃の直撃ダメージが大きく、遠くまで飛ばせることができ、そして、ウルトで全てを焼き払った時の爽快感は、とても魅力的と言えます。最後に、今回の新キャラ実装初日の印象としては、前回同様、新キャラで参加するプレイヤーが多い印象を受けましたが、自分の推しキャラのみ使用するプレイヤーも見られ、このシーズンの環境でも通用するのか確認しているようです。では、本動画でやってみたかった、連続ウルト使用まで、カットします。最後のレッドバインドですが、当てた後も、通常攻撃のカーソルに狙いを定めないと、このように、グダグダになってしまいますので、皆様気をつけてください。苦しい戦いだった。上達してきましたね。仕方ない。1枚だけ連続ウルトを発射できるポイントを探し中。トラクター上から発射することにしました。また、フィルター機能については失念しており、利用していないため、次の機会でやってみたいと思います。それでは、連続ウルトをご覧ください。レストタイムなしで連続使用できました。題名、焼き畑農業となります。それでは、ソロ戦行ってみましょう。おお、うまいものだな。続いては、ソロ戦。使用するのは、ナランチャ。マップは、森王朝王村周辺、総勢7人マッチをお送りいたします。さて、新シーズン開幕となり、新キャラでも勝利を収めておきたいところでしたが、新キャラ同士で、食い合う展開も多いことと、今シーズンでも活躍できそうか確認するため、いつも通り、ナランチャを選択。燃焼エリアの重ね掛けができないといった、仕様変更を受けましたが、特段プレイに影響はないように感じております。また、実装初日は、平日にもかかわらず、土日と同じように、参加人数も多く、手強いプレイヤーも参戦しており、残念ながら、新キャラで、ソロ戦勝利を飾ることができませんでした。次の機会に、挑戦してみたいと思います。それでは、接敵も進展もないため、動きがあった盤面までカットします。状況としては、エリア内のため、投資を温存しておきたいところでしたが、接敵したため、投資カードを消費して、優位なポジションを確保すべく、移動。また、初動落ちしたのか、新キャラのアブブルがいないといった。実装初日にしては、珍しいゲームとなりました。アナスイとディアボロがやり合っているようなので、そちらは静観し、目についた丈太郎を奇襲します。
当てたら、即離脱。距離を詰められてしまい、慌てて退散。また、次の範囲からも外れてしまいましたので、逃げ場があるうちに移動します。とりあえず、接敵回避成功。次の縮小範囲は、車線が通りやすい車道側を確保し、近接タイプを建物内に追いやることで、潰し合っていただく算段となります。次の範囲まで、ダメージを受けずにやり過ごします。ブチャラキ確認。先ほど離脱した建物側に密集していたのでしょうか。こちら側には誰もいなさそうです。高級の反応はないな。見つけた。そこにいやがったか。この辺に敵はいないようだな。遠くで、アナスイとジョルノの擬音を確認。ちらっとディアボロも確認。一人リタイアし、残り5人となりました。丈太郎でしょうか。ブチャラティ側の建物に行きましたので、潰し合ってくれることを祈ります。次のエリア外となるため、移動。先ほどの三太郎が建物の外にいたため、建物内に移動してもらいます。車線が通りやすい車道を確保。丈太郎がエリア外の建物で、ブチャラティとやり合っているようなので、この建物から出てきたところを狙い、消耗させていきます。二酸化炭素の反応があるぞ。見つけた。周囲を警戒。パターンは敵だな。見つけた。呼吸のパターンは落ちてきたようなので、牽制射撃。そろそろ、建物がエリアに飲まれ、出てきそうです。着地硬直に合わせて、と。丈太郎の時止め。どうやら、初に終わったようです。その建物には先客がいるため、いい感じにやり合っております。ジョルノも玉狙いで参戦。ウプ主以外は、すべて建物内。ゴムは、2発。遠隔で、マルチヒットを狙おうとしたところに、着地オン。遠隔解除して確認も、やり過ごすことに成功。仕切り直しの遠隔。2回目の時止め。1人リタイア。さらにもう1人、ボムを投下。ディアボロのディメンション。幸いなことに、少年は窓のため、急いで建物内に入り、か乱します。ディアボロは1階に降りたようなので、無事回避成功。登ってきたところに、ボムを投下。構わず突っ切ってきました。ディアボロ、慌てて飛び出し、ウプ主を見落としてしまったようです。チップがないため、最後は遠隔で勝負。勝利。もうガキがどんなもんだ。新キャラがいないゲームとなりましたが、無事勝利を収めることができました。今シーズンもナランチャでやっていけそうです。それでは、ペア戦に移りますので、最後までご視聴いただけますと幸いです。それでは、最後はペア戦。相方は、リゾット。12人6ペアマッチをお送りいたします。実装初日は、午後からペア戦となり、ID マッチを募集されておりましたので、応募させていただきました。プレイヤーネームが特徴的で、総鋭角、ポップ対3となります。サムネの書体を合わせたかったのですが、対応しておりませんでした。初ペアとなり、ぎこちないプレイもございましたが、ラスサバ取れましたので、動画化させていただきました。まずは、初動。相方、ウルト解放し、ウプ主、スキャン解放。気温を確認。アイテムが消えましたので、リゾットでしょうか。出てきたところに、射撃。奥から、ハイ状態のディオ様を確認。体力が心もとないため、退却依頼。相手も引いてくれました。投資カードを確認。リゾットがメスを構えて、取得を阻止しようとしておりますが、構わず取得。すぐさま、撤退。
相方と少し離れてしまったため、援護射撃。なぜかこの辺、アイテムがない。すでに潰されたのかわかりませんが、場所を移動。小シールド、ゲット。さらに追加でゲット。回復ついでに、気温に向かって、横槍を入れておきます。ナランチャが、アブブルに追っかけられているようです。相方、参戦。どうやら、アブブル、リゾットペアと接敵したようです。できれば、挟んでおきたいところでしたが、タイミングを逃してしまいました。そのため、矛先を変更。遠距離射撃同士がやり合うのは、消耗するため、避けたいところですが、回復アイテムも残ってそうなので、少し、やり合うことにします。ダメージを食らっても、体力を持ち直して、再度、アタックします。逃げた先に投資発見。相方の体力が心もとないため、アイテムを共有。どうやら、大丈夫そうです。柵に吸われて、ダメージはあまり期待できませんが、反撃。アブブル、柵を盾にしつつ、この距離から攻撃が届くので、とても脅威に感じます。次のエリア範囲から外れているので、少し早いですが、アイテムを取って移動したいところです。相方、被弾。集中放火を食らっているので、フォローに向かいます。倉庫側から、時止め。気にせず、割って入りヘイトをこちらに向けます。この辺のアイテムは、少なそうですが、立て直したいところです。ナランチャのスキャン。牽制でしょうか。攻撃は来ないので、一時生還。先行して、クリアリングを実施。やはり、この辺のアイテムは枯渇しているようです。可能性は低いですが、倉庫側にアイテムを探しに向かいます。スキャンに反応あり。威嚇射撃のようで、追撃は来ず。無視して、アイテム探しを継続。向かった先に、アブブルが潜んでおりました。遮蔽物に身を潜めて、うまく攻撃をかわしておりましたので、挟む形で、攻撃しようと、うかつに距離を詰めてしまったところを狙われ、被弾。大ダメージを受けてしまい、悔やまれる展開となってしまいました。さらに、逃げたところにウルトの追撃もいただき、瀕死。逃げた先もアンチギリギリのため、完全なる無効となります。運よくダウンは免れましたが、この状況では、立て直すことも難しい、とても厳しい展開になってしまいました。相方を執拗に狙ってくるナランチャ。こいつをどうにかしないと、ダウンは時間の問題となりますが、ウルトもなく、このエリアでの遠隔はリスクも高いため、思案中。再度、ナランチャの遠隔が飛んできたので、突っ込む以外の方法がなさそうです。遠隔解除後に、突撃。反応が早く、窓から見られていたようです。動かすことに成功。反対側は争っているため、うまくぶつかっていただき、玉を狙いたいところです。また、相方の体力も、ナランチャのヘイトが外れたことにより、磁力の縫合で、多少立て直すことができました。また、沼側からも攻撃が来ており、挟んでいるつもりが、いつの間にか挟まれている、といった構図になっております。沼から出てきたプレイヤーに倒され、1ペアリタイア。建物から出てきたところに、ウルト。さらに1ペアリタイア。燃焼範囲もあり、チップ確保も難しく、
通常射撃が唯一の対抗手段となり、相方と協撃。最後から、リゾット、メタリカに失敗したようです。アブブルが、フォローのウルトを発射。ウプ主、ダウン。相方がリゾットをダウンさせてくれたので、任せてお祈り中。この盤面、できることは少ないのですが、とりあえず、草陰に移動。相方、レッドバインドを食らったようですが、軽傷。相手のアブブルも、近距離で当てることは強いようで、苦戦を強いられております。アブブルを実際使ってみて、思ってはいましたが、謙虚に現れるゲームとなりました。相方、差し合い制して、勝利。私の旅は終わりか。当然の結果だ。俺たちヒットマンチームにとっては。振り返ってみると、行き当たりばったりでしたが、最後の差し合いを制した相方のおかげで、ラストサバイバーを取ることができました。演出ボムを投下し、ビクトリーショットを撮影。本日実装された、アブブルですが、最後の盤面でこそ、操作に慣れていない部分が、顕著に現れていましたが、慣れてくると、熟練者のみ使用するキャラクターになりそうな予感がしました。それでは、今回の動画は以上となります。次回の動画も楽しみにしていてください。